おやまあ、みんなずいぶんと若いの。占いババじゃ。本名ではないあだ名じゃ。いいとも占ってやるぞよ。その代わり少し金をもらうがな。いや、大したことはない。ほんの1000万銭ほどじゃ。まあそうじゃろうと思ったがな。ではこっちにおいで。ここで一人ずつわしらの選手と格闘してもらう。勝てばそのまま次の選手と戦い、負ければ交代じゃ。要するにわしらの選手5人に勝てばよいのじゃ。勝てばただで占いをしてやるぞよ。私は占いババ。キュートな占いババ。知りたいことは何かしら。ちょっぴりセンチな尋ね事。無駄だ。お前にはもう戦う力はない。達者でしねえよ。ほい。お猿のかごやはほいさっさ。7つ目のドラゴンボールはどこじゃ。本当にすごい小僧よ。あいつはやがてこの世界を救ってくれるのじゃ。きっとそうなる。わしにはなんとなくそんな予感がするのじゃ。ご視聴ありがとうございました。よろしければ1000万銭にまたチャンネル登録、高評価、コメントをしてくださるとわしは嬉しいの。